こうやってやんの、はいはい。オッケー。できた。はい。こっちも入れるよね、きっとね。こっちに来て、あっちに行ったのかもしれない。安い、本当に安い。コンビニとか。バイデン政権のトランプすげえ。自転車や。めっちゃ近いよ。でも別にすぐ。私もアメ村にさ、高校生の時にさ、母親と一緒になんか二人旅行みたいなので行ったんよ。そう。見たらいいやん。すごいやん。すごいやん。結構ボリューム。なんかそういえばさ、お豆腐を作ってる人がいるって言ってた。さやちゃん。私は沖縄に行ってた時に、でもちょっと似てるよ。口こそ分かってくる。あれの女の子こうなってんの。わらがこうな。あテント型になってる。なんかさ、昔はタバコをああいう風にしてたっていうけどさ、なんで今はそういう風に今で。逆。ここに。みかんの皮を入れ、ちょっとなんか風味付け。来た。いい感じに溶けてきてる。あ、オレンジの匂いする。オレンジ、そっか、もう取っていいんだ、本当は。鍋敷きがなかった。あ、ありがとう。どんなかな。焦げちゃうかな。割と大丈夫そうだ。お、すごい。おあー。疲れてなんか野球場ぐらいしか。そうなん。普段はあんまり。その時はね、連休やったかなんか結構すごい結構密集してる。大きいのにしよう。あ、これ。大きいの大きいのそっ大きいのにする。そっちだ。
スアスとかなんとかを加減しながら書いてみて。どうしようかな。どんな上がってんのが気になる。私これにしようかな。はい。私も自分の手で書いてあ、全然好きにしてる。あうん、だって大丈夫。じゃあ宮まで行くのか。出て行った後なんですね。それが冬になる。規模、俳句の記号にもなってあって、そこの信号から橋を渡って右側に行けば。右。ありがとうございます。たらよ。